皆さん、こんこよー。ホロライブ6期生ホロックスのズナー白衣こよみだよー。というわけで、本日はスクエアエニックス様から5月12日木曜日に発売となります最新ミステリーアドベンチャー、実写でお届けされるミステリーアドベンチャーゲーム、春雪てレトロチカをご紹介させていただく先行プレイ配信をしていこうと思いまーす。イエーイ。この作品はですね、かなり珍しい部類の実写でお届けされるミステリーゲームです。まあ、今から始めていくので、あ、こういうことなんだっていうことはわかると思うんですけれども、まあ、先日行われた春雪てレトロチカの公式番組も声を拝見させていただいたのですが、まあ、その中でですね、声が配信することもご紹介いただきまして、誠にありがとうございます。そう、その配信を見たところ、やはりですね、の最新鋭の実写ミステリーアドベンチャーということで、結構もう最初に企画段階で出た時には、もう誰もなんかどういうゲームになるかっていうのを思い出、なんか思いつくことができないような。結果こうなりましたというね、ゲームになっているみたいで、もう声もすごく楽しみにしております。なんか分かる方には伝わるかなと思うんですけれども、まあ、実写のミステリーゲームといえばですね、かなり前に遡ると街が結構有名、人気なゲームなんじゃないかなと。そして、こよ的にはですね、こちらの、春雪てレトロチカのシナリオディレクターでもあります、伊藤浩一郎さんがですね、428封鎖された渋谷でというね、ゲームのシナリオディレクターのもなさっているんですけれども、428をですね、今夜もプレイしたことがありまして、めちゃくちゃ面白かったんだよ。なんかやっぱちょっと違うんですよね。普通のゲームとは感覚が違うというか、なんかドラマを見てるような、映画を見てるようなゲームをしてるようなっていうね、めちゃくちゃ、そのなんか、曖昧な世界がすごく楽しくて、なので今回、この、実写ミステリーがスクエリさんから発売されるってことでね、人台で発表された時に、え、絶対面白いじゃん、ここ絶対好きじゃんっていう風に言っていたら、このように案件配信をいただけることとなりました。やったー、ありがとうございます。なのでですね、今回は、第1章の犯人宛ての直前までプレイしていいという風にお話しいただいてますので、そこまでやっていこうかと思ってます。なので犯人はわかりません。うん、犯人はコヨの推理、コヨとまあみんなでね、女子くんと推理してみたいなと思ってるんですけど、犯人はわからないところまでやるんですが、一章のね、ほんと最後の最後までやりますので、ネタバレ絶対見たくないんだ自分がやるまでは、という人はですね、一旦閉じていただきまして、そう。で、自分でやった後にね、見に来てもらえたら嬉しいなと思います。では、簡単にですね、このゲームがどういう物語なのかをちょっとご紹介するんですけれども、舞台は令和4年2022年今ですねの春です。ミステリー小説家の加賀美遥は科学者の瀬島英二の依頼を受けて、編集者の山瀬あかりと共に富士山麓にある英二の実家瀬島邸を訪れる。これなんか瀬島邸で起こる事件とかがこうなんか鍵になってくるんじゃないかなというものになります。100年にわたって不可解な死が続く瀬島一族。この一族の元を訪れたミステリー作家の加賀美遥は、不老の果実をめぐり、時を超えて起きた4つの殺人事件に挑むことになる。死を呼ぶ赤い椿と不老の果実、そしてその先に眠る真実とはと。なのでなんか4章あるみたいなんですけれども、犯人はこよじゃないや犯人なわけないでしょ、くんの可愛いかよがさ。はい。なのでその4章にわたる物語は、その瀬島家という一族を元にこう繋がっていくんじゃないかなという。繋がっていきそうなんだけども、なんか一章一章は起きた事件のその年代が違うので、なのでかなり切り離されたものとして一章一章ね、楽しむことができるみたいですよ。はい。
で、プレイヤーはミステリー作家鏡春香の思考空間の中で謎と集めた手がかりをパズルのように組み合わせ、仮説を導き出して推理、事件と真相、そして犯人を突き止めろという内容になってます。まあね、喋ってても伝わらないと思うので、まずは始めていきましょう。でも音楽もすごくいい。声やってないけど、なんか初めから開始しまーす。しょーん、音楽もいいんだよな。ちょっと今日和装着てればよかったと今後悔してます。レトロチカっていう感じなんでね、過去の100年とかも見れるから、大正ロマン感のある。で、衣装とかもね、こだわってる作品なんだよ。ここは2022年。めっちゃ人気だね。サイン会すごい人がいっぱい。サイン上手、サインするの早い。ありがとうございます。ありがとうございます。いいなぁ、サイン。声はすごいゆっくりなんだよな、書くの。エイジさん。お、エイジさん大盛況じゃないか。はるかさんももうミステリー界のベストセラー作家だな。あ、これもすべてエイジさんのおかげですよ。ありがとうございます。あ、山瀬あかりさんね。さっきわざわざ並ばなくても、来るんだったら言ってくれたらよかったのに。本当に私のサインが欲しくて来たんですか、それともあかりさんに会いに。ん、いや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 。え、あ、どうなの。まあ、2人の顔が見たかったってのはまあ確かなんだけど。どっちなの。今日はお願いがあってきたんだ。お願い。ああ、今度俺の生家で100年に一度の代替わりの行事があるんだけど、もう静まって。その時にどうしても調べてほしいことがあって。エイジさんのご実家って富士山麓にある立派なお屋敷ですよね。ああ、長年にわたって医療、とりわけ老化抑止の研究を続けてきた家系なんですが、ちょっと恥ずかしながら、うん、親父とこじれて家を飛び出してきた身でして。お医者さんの家族なんだ。そこで作家の遥さんの手を借りて取材という体裁で調べられないかと。何を調べるんですか。代々うちに伝わる不老の果実。お、さっきの不老の果実。そして掘り起こされた白骨死体について。ん、もう事件は起こっているということ。静岡県富士峰郡天満村にあります日本家屋の庭で、昨日午後3時ごろ白骨化した遺体が発見され、110番通報がありました。ちょっとニヤッとしてたよ。遺体は大きな桜の木の根元にあり、年齢や性別は不明ということで、警察は身元の確認を急いでいます。あ、警察はちゃんと動いてるんだね。ね、警察に言わなきゃって言ってるけど、ちゃんと動いてる動いてる。でも白骨化って、それこそ100年前の遺体なのかな。白骨化するって相当じゃない。お、桜参り見て、序章だって、序章。あ、いいね、お茶。祖母手がね、お茶の先生してたからね、お茶はこよも好きなんだよ。美味しそう。え、白骨化って3ヶ月でするの。じゃあ全然わかんないね、誰の遺骨なのか。エイジさんが小説の監修もしてらしたなんて。はい、この鏡春香さんが書いたミステリー小説の価格交渉をエイジさんにお願いしてるんです。じゃあトリックなんかも彼が。あ、トリックは私が。すごいわね。私もたまに読みますけど、犯人が分かったためしかなくて。何か読むコツとかあるんですか。あ、そうですね、刀が置いてあったよ。ミステリーには当然謎っていうものがありますよね。その謎を解く手がかりも必ずある。それらを結びつけて考えてみると、なんとなく仮説が浮かび上がってくるものなんですよ。謎と手がかりを結びつける、うん、はい。なんかゴゴゴゴ言うてるけど、どうした。ミステリーには謎があり、謎を解く手がかりも必ずある。
私はこの頭の中の思考空間で謎と手がかりをパズルのように組み合わせ、仮説を導き出し、論理の道をつなげていく。その推理をサポートするのが俺か。エイジさん、あくまで私の頭の中のイメージのエイジさんですけどね。じゃあ早速やってみましょう。イメージするほど好きなんじゃないの？でもさっきなんかマネージャーみたいなね、あかりさんのこと言ってたけどね。うん、ここは推理をするための空間、脳内推理空間です。左側に先にはまっているものが謎で、周囲に浮いているものが手がかり。この2つを組み合わせることで推理を進めていきます。謎の周囲には空いたスペースがあり、そこに謎と関連のある手がかりを入れると謎と手がかりをつなげることができます。じゃあ結構なんか自由なのかな。 A、D でシーンを左右に切り分けられます。また W、S で奥に伸びる倫理の道を前後へ動く。あ、これ左側のやつが倫理の道ってこと？え、かっこいい、倫理の道。うん、あ、本当だ本当だ、進む。して、お、あ、手がかりというのを見つけた。謎を解く手がかりのこと。あ、これを謎の横に置くと、うんうん、つながるんだ。謎と手がかりがつながって仮説が生まれる。うん、謎とそれを解くための手がかり、それらを結びつけて仮説を立てる。様々な仮説を立てて、あ、論理か倫理じゃなくて様々な仮説を立てて真実を見極めよう。これはチュートリアルみたいなことってことだね、多分。ふむふむ。なんかね、このパズルみたいなところをいかになんかそのゲームの面白さと、あ、そして推理が来たら完了するのか。そう、なんかゲームとそのドラマのなんかそのつなぎをどういう風にしていくかみたいのをものすごいこだわって開発しましたって話をね、なさってたよ。こんな感じで配信で謎と手がかりを結びつけて仮説を立てる、それがミステリーを読むコツです。山瀬さんは編集をなさっているんですよね。あ、そうだ、編集者さんだ、山瀬さん。エイジさんとは、あ、科学設定の交渉してくれる先生を探してたところを知り合いまして、うん、今日のことも無理言って取材をお願いしたんです。ご快諾いただきありがとうございます。主人がぜひにって。どうぞゆっくりしていってくださいね。あれ、でもエイジさんの方から誘ってきたよね。あ、無理言ってお願いしたのかな。勉強会っぽいね。確かにお似合いですわ。シナジーありすぎじゃん。あら、着物なんて何年ぶりだろう。へー、かっこいいじゃないですか。ほんと見違えました。下手な格好して桜参りに参加するのもな、わざわざ用意してくれたし何より。そういうことにしたんだね。なるほどね。あ、どうした？あ、何より、え、何より、止まった。何より、あかりさんにかっこいいところを見せたかったから。何より、なんです。でもさ、これお母様、お母様なのか、この人。お母様の前でさ、あ、お母様じゃないか、親戚？さっきエイジさんって言ってたもんね、お母さん。そう、ダメだよね、あかりさんとか言っちゃったら。やっぱ気になっちゃうじゃん、お母さんがさ、お母さんなんだかわかんないけど、お母様なんだか、おば様なんだか。しかも声はね、多分ね、加賀美遥香もね、好きなんだと思うんだよな。だから、何よりなんですで、ちょっとはぐらかしておこうかな。お、あ、これ、押すと。気遣いのできるいい女ってことよ。何です？もしかして、あかりさんにかっこいいところを。ちょっと待って、ちょっと待って、言うなっつったから今。違うよ。おいおいおい。着物があってよかった。どなたかの着物なんですか？いや、これは昔、俺のために仕立ててもらったやつで。あ、お客様でしたか。申し訳ございません。ん？何何何？お久しぶりです。すいません。俺、会ったことありましたっけ？なんだなんだ？そうね。弥生さんがいらしたのは3年前だから、2人は初対面かしら。家政婦さんかな？その前にどこかで？いえ。なんだか懐かしい香りがしたものですから。なんか怪しい。それ
私かも。シトラスの香水使ってるから。そう言われるとほんのりいい香り。そんなことないだろう。住み込みでお手伝いをしてもらってる弥生さん。それでこの後の桜前に使い最後を揃えておけと旦那様に申し付けられたんですが、どこにあるのかわからないものがございまして。それなら一緒に見ましょう。デジさん、私は後で合流するわ。シジマザクラのところに先に皆さんで行かれてて。あの方がエイジさんのお母様？失礼ですが、もしかして義理の？なんでわかった？ですね。おお、そんな話するんや。さっきなんか誰なんだろうって言ってたからちょうどよかったね。エイジさんって言ってるからね、自分の息子をエイジさんとは言わんやろね。え、謎と手がかりをつなげるとそこから考えられる仮説が出てきます。できます。この仮説は推理に最も重要なもので、事件の真相を暴く鍵となります。あ、そう、これね、配信で言ってたんですけど、なんかね、仮説をその推理パートの間にいっぱい作ってくんだって。で、もしもこの仮説が、その必要な仮説、犯人を当てるために必要な仮説が作れてなかった場合、犯人当てられないんだって、推理パートで。推理パート、犯人当てパートで。おもろいよね。だからちゃんと、なんかなんだろう、これだって確信持てたら次に進めばいいし、いや、ちょっと曖昧だなって思ったらいっぱい仮説を作っといて、こうなんか、なんだろう、いっぱいこうなんか、銃弾を用意しとくみたいなさ、感じになるっぽい。これ、すごいよね。ヨウコとエイジが義理の親子である根拠は、これは、この、あ、ん？あれ？手がかりはこれなんか、ちゃんと見てみよう。じゃあ、トリックなんかも彼が、あれ彼がって言ってた？エイジさんがって言ってなかった？じゃあ、トリックなんかも彼がと尋ねるヨウコ、トリックもエイジが考案すると思っているようだ。ちょっと入れてみよう。エイジさん呼びがな。あれ、彼、エイジさんじゃなかった。エイジさんじゃなかったな。ヨウコはエイジを彼と呼んでいた。息子に対する呼び方にしては少し不自然だ。でもなんかちょっといい線いってるかもしれない。ヨウコはエイジの実の母ではないのかもしれない。という風に思った仮説だよね。彼って言ってた？彼って言ってた？あれ？よし。あ、で、これでいけると思ったら完了していいんだけど、これじゃないかも、もしかしたら。これなんだろう、でも着物があってよかった。これ、こっちも必要かもって思ったな、これも入れるっていう感じみたいだよ、この推理は。はい、ヨウコはエイジの着物があることを知らなかった。え、そんなこと言ってたっけ？ヨウコはエイジの着物に対して、あってよかったと言っていた。母親であれば着物があることを知らないはずがないだろう。ヨウコはエイジの実の母ではないかもしれない。いや、でもね、久々に家に来たわけだから、もうどっかにさ、やっちゃったかもしれないかな。ね、残っててよかったとかもあるかもしれないから。え、こやはやっぱエイジさんって呼んでたのが気になるんだよな。まあ、彼ってことになってるけど。事件を解決するためには、推理の根拠となる仮説を選んで提示する必要があります。ただし選べる仮説は、作成したものに限られます。そう、これ。そう。からこれで、一個しかやってないともう一つは選べないらしい。どうして義理の母だと分かった？ヨウコはエイジを彼と呼んでいた。あ、もしくは、着物があることを知らなかった。え、これはこっちだな。ね。よし、スペース。ヨウコさん、さっきエイジさんのことを彼と言っていました。親子にしてはよそよそしいし、そもそも若すぎます。よく観察してるな。褒められた。それにさっきエイジさん、何か言おうとしてやめましたよね。あ、何より、この着物はお母さんがくれたものだから、そう言おうとしたんじゃないですか？え？5歳さんなんだよ。ヨウコさんは、俺が家を出た後に親父と結婚したんだ。なるほど、感じのいい方ですね。ああ、まあな。気を使ったんだ。白骨死体が見つかった時、家にいらしたんですよね。
後でその状況も聞かないと。あくまでも取材だって手にしておいてくれよ。いろいろ調べてるってバレたら親父に何て言われるか。え、そんなに怖いんですか。まあ会えばわかるさ。え。さあ桜を見に行こう。え、見に行く。あ、まあそうか、そこに調査にいるもんね。行くもんね。でもなんかさ、死体が見つかった桜見に行くの怖くない？わ、綺麗。これが志島桜。めっちゃ綺麗。100年ぶりか。まさか本当に咲くとはな。え、これどっかの名所かな、桜の。おお、この桜の下から白骨死体が見つかったんですよね。ミステリー作家すげえな、冷静だ。一体誰が殺して埋めたのか。え、殺された？ん？例の白骨死体、胸のあたりに刃物で傷つけられたような跡があったの。そんな。でもそれなら警察が調べてくれるんじゃないですか。親父が警察に突っかかってるんだよ。うん、あの白骨死体の身元が分かるまでは決して公にしてくれるなって警察に言ったんだけど、どうやらマスコミに情報が漏れたらしくてね。もっともそれがなくてもどうやら100年ほど前の死体らしいし、警察も捜査を急ぐ理由がない。だから俺がこの謎を解き明かしたい。英二さんが知りたいのは。おー、止まった。あー、白骨死体の正体ですよね。100年前の殺人犯ですよね。おお、やっぱこれ、このね、あのあらすじがさ、100年の謎を解くみたいな感じだったから、やっぱ100年が関わってるんだろうな。でもさ、100年前だとしたらやっぱその死体の正体の方が知りたくない？殺人犯はおのずとそれね、なんか正体知ってからの話な感じしないね。かな、正体知りたいな。知らんけど、声はそっち。ですよ、ね、死体の身元も殺した犯人もどっちもだよ。100年も前の白骨死体の真相を今更知ったところでどうするんですか。俺には大きな意味があるんだ。なんで？あの白骨死体は志島の家に伝わる不老の実に関係しているんじゃないかと俺は踏んでいる。不老の実、前も言ってましたけど何ですかそれ。正しくは時軸の格の子の実。古事記にも出てくる不老不死のありがたい果物で、俺は亡くなった母さんから聞かされたんだ。代々志島の家にはその不老の実が伝わっている。なんか争いを見そう。俺は見たこともないし、親父も教えてくれない。でもあの家のどこかにあるなら、俺が見つけ出してそれを未来の医療に役立てたい。エイジさん、研究者なのにとんでもないこと言いますよね。いやいや、人の老化は科学で解決できる見込みがあるんだ。え、人間の染色体の末端にはテロメアという細胞分裂の回数を決めるチケットのようなものがある、うんうん、このチケットを消費することが老化だと思ってくれたらいい。うんうん、でも自然界にはそのチケットがいつまでもなくならない存在がある。なくならない？例えばがん細胞とかな。ああ、そうだね。やつらが無限に増殖を繰り返すのはテロメアが都度修復されるため、いわば不老なんだ。だから人を不老にする成分を含んだ果実があったとしても決しておかしくはない。でも争いを見そう。人を不老にする果実、なんだっけ。トキナニャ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 、うん、お、覚えてるよ。トキ軸のニャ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 って言ってたけど覚えてない。覚えてねえじゃねえか。トキ軸のニャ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 、トキ軸の漢字もあったよね。トキ軸でいいよ。そのトキ軸と白骨死体にどんな関係があるんですか。トキ軸をめぐって今から100年前に殺人事件が起きたという話を入手したんだ。これじゃん。あの白骨死体は年代的にそれに絡んでいるかもしれない。殺人事件、やっぱ争い生むんだよ。俺もあんまり詳しくはないんだけど、志島家では昔から未解決事件に巻き込まれたり事故死したりする人が多くてね。頼む、遥さん。俺は時軸の在りかと志島家にまつわる事件、あの白骨死体の真相を解き明かしたい。一緒に手伝ってくれないか。これ断るのあるのかなと思ったら、もちろんです。
ここで運を売っておくのも悪くないな。でもこれさ、どうせ D 選んでもさ、口に出すのはもちろんですやろ。でもね、ちょっとこれ D 見てみたいな。 D やったらどうなるのか。ここで運を売っておくのも悪くはないな。一つ運を売っておくか。あ、心の中だ。喜んで手伝わせていただきます。どうせもちろんですじゃん。でもどこから取り掛かればいいのか。それなら私が資料預かってるわ。資料？ん？しかもそれは家を出たお前が一番乗りとはな。エジニーさん久しぶり。お、都合のいい時だけ帰ってきて。あれ？今さら代替わりの行事に口出すわけじゃないだろうな。あの鏡遥さんですよね。探偵西森誠シリーズの。あれ？ご存知ですか？はい。ほら、和永兄さん、探偵西森誠シリーズだよ。論理の道がつながりましたってかっこいい決め台詞の。知らないな。論理の道。こちら、林さん、作家の加賀美遥さんと担当編集の山瀬あかりさん。和永兄さん。兄の和永と弟の光則です。どうも。あの、お二人は何をされにこちらへ？取材で来てるんだよ。桜の下の白骨死体。ミステリー作家にはたまらないでしょう。ものすごく感じの悪い人だ。さりげなく嫌味を感じたくなる。こいつらの悪いやつにしか見えない。とあるドラマの、ね、林っていうキャラで、ね、出てたんだけど、悪いやつにしか見えない。嫌味返してみようよ。どう返すんだろう。さりげなく嫌味を返したくなる。もういいね、言い方いいね。とても興味がありますとお答えすれば満足です。嫌味だね。ミステリー作家なら当ててみてくださいよ。もう全然聞いてない。あれは誰の白骨死体なのか。論理の道はつながりましたって。うぜえ。わかりました、調べてみます。いい、うざさだなこいつ。カズナガ、カズナガ死にそう、殺人されそう。どうかな、どうかな。お邪魔しています。あ、お父様。エイジ、久しぶりだな。お変わりないよね。お前に着物は似合わんな。まあ、いや、仕事から着ることがなくて助かりますよ。白衣姿も似合ってなかったわね。いや、もう怖いよ。あ、事件の鍵となるものは手がかりとして表示されます。なるほどね。あ、じゃあこの白衣姿も似合ってなかったがねは、ゆくゆくピースになるよってことか。お、手がかりは映像を再生している途中でも WS で確認することができます。へー、手がかりと人物は AD で切り替えられます。ちょっと押してみよう。家を飛び出したお前は一体何の研究やってるんだ。うん、こうやって見れるんだ。関係ないでしょ。まあいい。いらっしゃい、志島良英です。どうも。あなたがベストセラー作家ですか。うん、エイジさんにはお世話になっております。ベストセラー作家なんて、そんな私のことをご存知なんですか。いや、ベストセラー作家なんですかっていう風に聞かれたから、多分さ、言われたから言ってるだけで、知らんよ、コヨのこと。コヨじゃないんだが、はるかのこと知らんから、エイジさんにはお世話になっておりますっていうとこ、まあね、あるあるな言葉をね。はい、エイジさんにはいつもお世話になっております。でもこの人、島の桜参りに興味があるとか。エイジのこと好きじゃなさそうだもんな。桜参りは代々伝っている100年に一度の大事な行事です。参列も次第も構わないが、邪魔だけはしないでほしい。あ、もうみんな指ばっかり。部外者立ち入り禁止なのです。ありがとうございます。ご迷惑はおかけしないとお約束いたします。実のところ、あの白骨死体のせいでマスコミが余計な勘繰りをしてきて、いい迷惑なのです。うん、まあでもそうだよね。きちんと取材をして世に出してくれるならば私たちも助かります。お、あの人は。ああ、庭師の草刈さん、昔からシジマザクラの手入れに来てくれてる。覚えやすい、草刈さん。草刈さんのおかげです。おお、信頼があるんだね。私は何も。では始めよう。カズナが死にそうって言ったけど、お父さん死にそうだな。
なんかいいお家って感じがするね。ちょっと古き伝統とかがある。どれくらいご存知なんですか？お父さんだよね、良平さん。ちょっと気になったんですよね。ん？ゴゴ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 。来た、新しい論理の道。うん。事件を振り返りしたいときは、Z でその確認ができる画面に移動で、あ、これ自由に来れるんだ、ここ。すごいね。あ、良平は遥を知っていた、あ、さっきのね。どこだ、あったあったあった、あなたがベストセラー作家ですか、これこれやな、これ考えたい、ん、あれ違った、こっちか、これを考えたい。良平は遥がミステリー小説家だとは知らない。うん、良平からはベストセラー作家と認識されているようだった。ミス、あー、なるほどね、ベストセラーということだけ知ってるんであって、ミステリーって言ってこなかったもんね。までは知らなかったと思われる。なるほど、確かに。ベストセラーの方に気がいっちゃって全然気づかんかったわ。白衣姿も似合ってな、これはでもなんかあんま関係なさそうだよね。ね。白衣姿は関係なそうだから、ここで完了しよう。なのに、ベストセラーミステリー小説家。あ、それかミステリー作家。良平さん、私のことをベストセラー作家と言っていました。物書きだとは知っていてもミステリー小説家とは知らない感じだったので。うん、良平さんにはそこは濁して伝えた。なるほど。え、だって他の屋敷の人ならともかく、良平さんにミステリーみたいな娯楽小説書いてるって言ったら取材させてもらえないでしょ。大丈夫かな。ところで皆さんはどちらに。面白がってるとか思われちゃうから仏壇にお線香をあげるって言ってたけど。いいお家だね。どうしたんですか。ああ、大したものじゃないんだけど、ストラップ落としちゃって。さっきの桜のところかな。後で見に行ってみるわ。それではるか、今のところの感想は。桜参りにこのお屋敷、見つかった白骨死体、それに時軸、どれも謎めいてますね。うんうん、あ、そういえばさっきあかりさんが言ってた資料って。ああそうだ、これが取っかかりよ。英二さんが発見してきたの。新青年、江戸川乱歩がデビューした雑誌ですね。さすがね。今から100年近く前に発売されたこの雑誌にある小説が載ったの。作者名は志島よしの。志島ってまさか英二さんのご先祖？
連作ものだったのになぜか続きが発表されることがなかった。この話に出てくるのよ、時軸が。さっき英二さんが言っていた100年前の殺人事件っていうのはこれのこと。でも小説ですよね。そういうことにはなってるけどね。ここに書かれている話が本当に起こった事件だったの。つまり実話ってこと？これを読めば大正時代に時軸がどういう顛末をたどったのかがわかる。このまま読んでもいいですか？うん。でも一つだけ問題が。途中で終わっちゃってんだよね。ところどころ虫食いだったり亡くなっていたり、完璧じゃないのよこの話。確かにこれを読むのは骨が折れそうですね。表現も古いし。でもあなただったら解けるかも。すごい信頼だ。登場人物を身近な人に当てはめてみたら？ん？例えばこの主人公の女の子、作家志望なの。これってはるかにぴったりじゃない？じゃあこの相手役の女水この人は？頭が良くて孤高な感じの男性。うん、いいじさんじゃん。誰が思い浮かぶ？お、え探偵。あ、これさっきのタイトルだったね。恋人いんの？え、ちょっと待ってよ。エイジとさ、これさ、あ、山脇さんだっけ、あかりさんとさ、三角関係かなとかちょっと楽しみにしてたんだけど。女主くん女水さん。え、これはエイジやろ、エイジ。恋人の対局にエイジいるから、やっぱこれで三角関係になるのかな。まあ、エイジさんなのかな。大事なのは、あなたが想像しやすいかどうか。そこを優先してみて。わかりました。あ、ちなみに他の登場人物は、さっき会った志島家の人たちを置き換えてみるのはどう？志島家の。なるほど、やってみます。なんかこういう風にやるから、一章から四章まで。私たちが初めて出会ったのは大正11年の春のことでした。出てくるキャストが一緒なんだって。ゲストキャスト以外は。うん、おー、すごい。先の世界戦争がもたらした好景気が終わるや、流行り病がまたこの国を襲い、たくさんの人々が命を落としました。世の中は決して明るくありません。でもだからこそ、私たちは生きる喜びを、生きる欲望をなお一層求めるのでありましょう。すごい盛り上がりだ。デモクラシー。人が生きるための自由と平等と権利。今を生きる命の花は死者の骸の上に咲いているのです。ね、桜の木の下にはってことじゃん。お、第一章うろつくつもり。その日、東京市内某所にある後藤銀作という方のお屋敷で、ある個人売買会が行われる予定でした。100年前からやるんだ。そこで不老の果実、時軸が売りに出されるという噂を聞きつけた私は、どうにかして売買会に参加する方法を探っていました。小説家見習いだもんね。その果実を手に入れるために。まさのりくん、うろつくミイラ、ありがとう。今日はよろしくお願いね、銀作さん。ミイラって読むんだ。こそだよ、セツさん。どうぞどうぞ。なんか、あ、セツさんも。なんだ、どうぞ。え？え？ちょ、怪しい。すいません。それ返してもらえるかな。あ、すみません。ちょっとなんか嫌なやつっぽくなってる。あの、豚の血ですよね、それ。何に使うんですか、そんな大事そうな小瓶に入れて。なんで豚の血ってすぐわかんの？私の家でも飼ってたんです。可愛がっていた豚も
食用で処理されたりしていたのでよく覚えてるんです。あんな一瞬でわかるものか。まあこれは大事なものでね。うん、この人も売買会の参加者だったら一緒に参加させてもらえないか。ここなんか選択肢がつながっとるが、でもこれはちょっとズーズーしくいこう。参加させてくれ。だったら一緒に参加させてもらえないかしら。なんと偽って売りに出すんですか。それ万病の薬、それとも竜の血。君は誰だ。まあ、それはそう。うあ、シジマヨシノ。あ、これ名前ね。この時代のシジマヨシノと申します。名前。あの個人売買会に参加されるんですよね。私も参加したいんです。でも参加者はそれぞれ不老不死に関わる品物を用意しなければならないと聞いて。あの人は違うのに。あの人、中に入っていた女の人、多分売買会の主人と特別な関係なんだと思います。そういう人は中に入れるんですよ。どうしてそう思うんだ。一緒に来た男性にバレないように二人は触れ合っていました。慣れた感じで。あ、待って。いいんですか。ただの豚の血だって言いふらしますよ。私に何をしてほしい。お供のものでも何でもいい。一緒に入れてもらえませんか。お願いします。落としてる。君の推理は間違っている、うん、彼女は劣気とした参加者だ。あ、ちょっと。知ってんだ。ついてかないの。うん、来ないのか。おお、いいんですか。君の観察眼は面白い、役に立ちそうだ。うん、ありがとうございます。シジマンっていう名字がなんか引っかかるのかな。はじめまして、草加です。個人売買会の件、節さんから伺いまして。知り合いだったんだ、ずるい。聞いてるよ。ジョスイさんだね。うんうん、ジョスイ。節さん、先ほど見えになりましたよ。そちらは。私の友のものです。お気になさらず。どうですか。さあさあ、どうぞ中へ。なんか気づかれてそうな。会が始まるまでお茶でも飲んでゆっくりしてくれたまえ。ああ、中へ。怖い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 。どうかされましたか。いえ。え、急に怖いじゃん。そこの窓に変なものが。え、これ伝えた方がいいのかな。なんか教えてくれるかも。なんかそういうさ、悪さをする息子がいるんですとか言ってくれるかもしれない。そこの窓に変なものが。まあ、変な影が。ん？いやでも動いてたよ。ん？思わぬ形で売買会への潜入に成功した私は、時軸を手に入れる機会を探ることになったのです。よし、これひょっとしてエイジさんとロマンス始まっちゃいません。エイジさんじゃなくてジョスイさんね。あくまでも姿形だけってことで割り切って。お、三角関係か。わかりました、戻ります。皆さん、今日はようこそ。当館の主、後藤です。個人売買会はこの後1時間ほど後、正午ちょうどに始めさせていただきたいと思います。それまではどうぞご自由におくつろぎを。皆様どうも。どうも。骨董屋を営んでおります琴宮絹と申します。絹さん、すでに後藤様からお聞きかと思いますが、今回の出し物はいずれも不老長寿に関する品。皆さんの持ち寄った品物を並べて気に入ったものを競り落とすという思考です。自分の品を高く売り、
他人の品を安く競り落とす腕の見せ所、せいぜい奮闘願います。怪しすぎるよな、不老長寿。いやいや、不老長寿なんてものは大抵マイツバなんだろうがね、あなたが言っちゃうんだ。ローマンスに惹かれてるわけですよ。なるほど。皆さんどのようなお品をお持ちに、気になるわ。節さんは怪奇小説をお集めになってらっしゃるとか。ええ、だから人一倍好奇心が旺盛なの。不倫か。あなたは何を。この二人、竜の血です。あれ、飲めば風呂になるという伝説は洋の東西を問わず数多あり、多くの権力者がこれを求めてきました。竜の血、本物だとしたら貴重な風だ。本当は豚の血なんだけど。聞こえる聞こえる。自分のこれはある地方の八幡宮に納められていたものです。伝説ではかの平将門公の刀とも。将門公の、将門公は首を落とされてもその首が腐らなかったと言います。その将門公の刀ともなれば、これも不老にまつわる品の一つとも言えるでしょう。まともだこの人。ちょっと持たせて。え、これがですよ。これが凶器だ絶対。今日は誰の血を吸いたがっているのかしら。節さん。危ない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 。私が持ってきたのはね、皆さん、時軸の格納好みの伝承はご存知？来たー！田島守が常世の国で見つけたというあれですか？よく知ってるわね。仕事ですから。正則さんは医学者で、陸軍科学研究所のお仕事もなさってるとか。兵士の身体強化、ひいては不老長寿についての調査と研究をしております。すごい人だ。ある地方にはね、その不老の果実を代々守り続けている家があるんですって。それは初耳ですね。ところがその家は没落し、数あった時軸は全て失われてしまった。あ、それ静島家だよね。だけどね、私は偶然にも手に入れてしまったのよ。ほら、これは、それはまさに私が手に入れようと、いえ、取り戻そうとしていた時軸の実でした。一軸みたいなゴミ、ひょっとしたら、ひょっとするんじゃないかと思ったわけ。皆さん売り込みがお上手なことで。さて、貴重な品々はずっと置きっぱなしにしておくわけにもいかない。鍵のかかる部屋に一旦しまいに行くとしましょう。うわ、さあどうぞこちらへ。なんか怒るよ、鍵のある部屋で。鍵のある部屋で誰か死んじゃうよ。そちらのね、地下となりますんでね。ちょっと待った。君の目的は時軸。そうだね。あ、知ってんだ。うん。え、違います。なぜそう思うんです。え、これはちゃんと聞いた方がいい。なぜそう思うんです。どっちにしろ皇帝みたいなもんだからね。なぜそう思うんですか。本当のことを話す気がないなら帰らせる。ピュー。浄水さん。ああ、すみません、友のものが迷ってしまって。いや、こんなみんなで行ってたのに迷わんやろ。こんな一歩道迷わんやろ。後でしっかりと話してもらうぞ。怖いよ浄水、怖いよ。ねえ、こんなところに置いておいて大丈夫？この扉は外から鍵がかけられる。そしてこれは私が厳重に預かっておくので。わー、こいつ死ぬ。これは何ですか。あー、触らないで。私の出品物だよ。随分と大きな、見せてあげようか。ただしほんの少しだけ。迂闊に扱うと呪われてしまうからね。うー、何？竜？ミイラ？ミイラだ。ミイラを食べると長生きするって話、君らも聞いたことあるだろう。だがね、これはただのミイラじゃない。生ける屍と呼ばれている。
人の血を求めて夜中にさまよっているのを見た者もいるらしい。うろつくミイラ。まあこんな姿になって生きているのが幸せかどうか別だがね。さあ戻りましょう。売買会が始まる正午までまだ時間があります。談話室でお菓子でもいかが？だから外側からなんだ。このミイラが殺したみたいな風になるんだろうね多分。生きるしかないって言ってるから。ぷよ、どうする？話すか帰るか。なんか普通内側からじゃない？密室事件とかで考えると。私は時軸を取り戻したいんです。あれはもともと私の家にあったものだから。君の家に？私の家は知ってるんじゃないんだ。少し複雑な事情があるんです。これを持って家を出ろと父から時軸を託されたんです。ええ。でもどこに行っていいか分からず、そのうち熱が出てお寺の境内で眠ってしまったんです。逃げなきゃいけなかったんだ一人で。そして目覚めたら時軸はなくなっていた。はい、あちこち探したんですけど見つかりませんでした。その時ある骨董屋がこの個人売買会のことを教えてくれたんです。もしかしたらって。でも参加するために必要な品物なんて私には用意できるわけもなく。あれは私にとって大切なものなんです。何としても取り戻さないと。あれなのかな、なんかどうやら君と私の目的は同じのようだ。え？え？私も時軸を盗みに来た。盗み？売買会に参加するつもりも実はない。え？ここは一つ私と手を組まないか。協力して時軸を手に入れよう。でも一歩しかないよ。確かに協力してくれると助かるけど、協力させておいて裏切るつもりかも。そうだよね、だって1個しかないんだから。怪しいよこの人。裏切るつもりかも。協力させておいて裏切るつもりかも。でもお金ないもんね。でも時軸をあなたに渡すわけには。それはまた後で話し合えばいい。見たところ君はまだ体調も万全じゃなさそうだ。私を敵に回すならそれでも構わないが、その時はすぐにでも皆に真実を話すぞ。こっちだって豚口だって言うぞ。あ、ちょっと待って、聞こえる？こんな聞こえる声でバレるよ。フリー、そんなことは許せん。鍵は渡さん。大丈夫よ、うまくやるわ。ネズミが荒らしたように見せかけて、あいつらの出品物にちょいと傷をつけてやるだけ。ん？そうすれば売買会で私たちの品に高値がつく。他のものも安く手に入るわ。もうダメだと言っているだろう。わからないのか説。この人真面目じゃん。だけ下劣で見にくいか。顔。あれ、銀作さん、分かって。私はこの会の噂を流して不老にまつわる品を集めた。それはあなたに少しでも長生きしてほしいからなのよ。絶対裏があるよこいつ。貸してくれるわよね？うん、怖いこの女の顔見て。女の顔。金策。内緒で鍵を渡したことを誰にも知られるんじゃないよ。
必ず返すんだよ。どうした？ああ、熱あんのか？暑い。大丈夫です。時軸を必ず。まず叩いて撫でる飴とムチ。使い手だな、あの女。銀作ちょろすぎて。ごめんなさい。どれくらい気を失ってました？20分か、そこらあたりか。20分。もうすぐ正午、バイバイ会が始まってしまう。それより、体調はどうだ？優しいじゃん。大丈夫です。時軸を手に入れないと。どうする？私と手を組んだ方が得策だと思うが。雲、うん、もう雲、いい結構です。もう断るのあるの？わかりました。雲、もうだってもう熱ひどいもんね。つらい。わかりました。ただし、時軸は譲りませんけど。そういうこと。いいね。勝ち気なのは嫌いじゃない。もともとうちのもんだからね。所有権ってもんがあるからね。節さんは戻ってきていない。まだ保管室にいるんだろう。よう気づかんな。節さんが一人、今なら取り返せます。よし、行くぞ。歩けるか？はい。ちょぴちょ言うとる。え、もしかしてこれで節死んでる？鍵がかかっている。絶好の機会だと思ったのに、すみません。私が気を失ったばっかりに。誰だここにいるのは？あなたたちでしたか。みんなお探しですよ。ここで何をなさってたんですか？怪しすぎる。いや、その何をなさってたんですか？怪しい。正直に白状しましょう。私たち、節さんが銀作さんからこの部屋の鍵を借りるのを見ていたんですよ。おお、いいね。彼女が皆の出品物に何か悪さをするんじゃないかと思い見に来ましたね。うんうん。節さんが鍵を？本当ですか？うん。だけど彼女はもうここにはいないようだ。皆の元へ戻ったんでしょう。いや、それがどこにもいないんですよ。節が死ぬんか？銀作さんの部屋にも。まもなく売買会が始まるというのに、本当にこの中にもいらっしゃらないんですか？中見えんもんね。鍵がかかっています。節さん、節さん、なんで中にいるって思うの？節さん。あ、これはまさか血でしょうか？誰かが廊下の奥にいる？誰かが保管室に閉じ込められている？まあ、小屋の予想的には保管室に閉じ込められて施設が死んでるんだけど、おかしいよね。なんでそうなるのって感じだよね。廊下に血があって。廊下の奥にいるだよな、本来はね。誰かが廊下の奥にいる？これでもさ、検証してみたら豚の血なんじゃない？知らんけど。あの男の人怪しいよね。なんで節さんに呼びかけようと思ったの？扉が閉まってるならいると思わんやろ。ねえ、どっちだろうね、本物の血か。ん？あれ？ん？ん？ん？なんか刀持ってる。出た！なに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 
しました？ミイラがいたんですよ。ギサキさんの仮面をつけたミイラ。手に血まみれの刀を持った。あ、やっぱでもまさか死体を中におるんや。何か見間違いじゃないんですか？いえ、この目で確かに見たんです。保管室の扉の下から赤いシミがあって、それが廊下にずっと続いてて、その先に絹さん、出品物を保管室にしまってから今までずっとあなたはこちらに。いえ、館の中を歩いたり川へ行ったりプラプラと。銀作さんも正則さんもそれぞれお好きにしてらっしゃいましたよね。皆さんずっと別々にいたということか。ああ、そいつはどこ行っちまったんだ。銀作さん、今までどちらに？ああ、セッさんがいないんでずっと探してるんですよ。ミイラに殺されたのかも。触ってはいけないものに触ってしまって罰が当たって、だから呪い殺されたのかも。銀作さん、保管室の鍵セツさんに渡しましたよね。何のことかな。見たんですよ、あなたが彼女に鍵を渡すところ。結構最初に言うんだね。密かに皆の出品物を傷つけ価値を貶めるという算段だったんですよね。私は反対したんだ。だが説が。合鍵はあるんですか？ない。あれ一本だけだ、うん、さっき保管室には鍵がかかっていた。私たちは保管室の外でミイラを見た。とするとそうか、あのミイラ説さんから鍵を奪ったんだ。そして保管室の鍵をかけた。ちょっと待って、さっきからミイラがどうしたって。銀作さんのあれ、本当に生ける屍かもしれないんですよ。そんなわけないってことなんだろうな。え、あれ、あれ、まずはセツさんを見つけないと。でもさっきのミイラも気になる。ミイラの調査やだな、怖いな。まずセツさんを、っていうか早く開け、でも開けられないのか、鍵がないから。くー、ミイラの話よ。本物じゃない。さっきのミイラですが。そう思ってんじゃないの、この人は。それも気になるが、今はセツのことが心配だ。はい、歯ぐらかされた。そうですね、セツさんを探しましょう。正則くん、君が言ってくれた前。自分ですか？陸軍にいるんだろ、頼りになりそうな男は君ぐらいしかいないじゃないか。正田説怪奇小説満州。頼むよ。頼むよ。わかりました。こいつかわいいな。これ容疑者3人しかいないよね、我々以外で。銀作と絹と正則。あ、招集か、招集。どうだった？館の中をくまなく調べてきたんですが。保管室は見てきましたけど、中までは。うん、そうだよね、鍵がかかってたので。保管室を確認しに行こう。でもやっぱりさっきのミイラの件、めっちゃミイラにこだわるな、こいつ。いや、保管室確認しに行こう。どうにかして鍵壊そうよ。あの、保管室を確認しに行きませんか？そうだよ、セツ死んでっから。みんなで。そうだな、うん、鍵を壊せるものを持っていこう。うわ、あるんじゃねえか、はよやりや。それはよやんなきゃだろ。それそうだ。怖い。ああ、やっぱり。スーツ。なんてこと。あ、豚の血。そして刀。鳴らされた保管室。うん？あ、トキジク。トキジクがなくなってる。
ミイラ。ミイラのふりして人がいたな、そんな第三者がいるわけないし。ミイラ、ただのミイラですよね。でもさっき見たのは一体。鍵あったやん外に。とにかく警察に。待て、お互い調べられたらまずいんじゃないか。あらぬ疑いをかけられかねない。逃げるんですか？今逃げたら犯人だと思われる。ここで解決するんだ。どうすれば。どの道警察は呼ぶことになるだろう。でもそしたら私たちが。だから私たちが見つけるんだ。警察が来る前に犯人と犯罪の確たる証拠を。確たる証拠、むずいね。今日何があったのか、どこで誰が何をしていたのか、些細なことも思い出すんだ。手がかりはきっとある。そうやね。さっきのミイラの動いたのは何だったの。犯人が分かれば時軸のありかも分かるはずだ。そや。頑張ろう。熱あるけど。でもさ、鍵は外にあったってことだよね。今ミイラが持ってたでしょ鍵。はよミイラ見に行けばよかったのにね。ねえ、いっぱいミイラって言ったのにね。からその鍵が。被害者は怪奇小説収集家の節さん。収集家ね。鍵のかかった地下の保管室で刃物によって首を切られて死んでいた。うん、凶器はおそらくミイラが手にしていた血まみれの刀。そのミイラを私たちは事件の前後に目撃している。ミイラの手には刀の他に保管室の鍵も握られていた。うん、なんか外から閉められるんだよね。そんなに、なんかなんだろう、トリックは難しくなさそう。ミイラが殺人を犯したような今回の事件、果たして真相はいかなるものなのか。来た、推理パート。うお、いっぱいある。問題編で取得しなかった手がかりは推理編で自動的に取得されます。左側の中央にあるアイコンが点灯しているとき、Q を長押しすることで直感がさえひらめきます。使用すると使用回数を1消費し、表示中の謎につながる手がかりが強調する。あ、じゃあヒントみたいなことを Q でやれるよってことか。ひらめきには使用回数の制限があります。使用回数は仮説を6個作るために1回復します。はい、ミイラの正体ちょ早くない？早くない？これでさっき出てたやつとか、銀作は平手打ちをされた。なんか出てなかった証拠もあるね。待って、これミイラの正体、あ、他にもある。ん、ないわ。あ、そう、節はどこで殺害された。お、あ、こういうのから考えていくか。だってちょっと難しくない？ミイラの正体考えるの。節はどこで殺害された。お、これ論理の道はこの2つだ。節はどこで殺害されたは、地下の廊下に点々と続く、に、廊下の奥で遭遇したミイラ。ミイラに巻かれていた包帯。仮面をつけ全身に包帯を巻き、ボロ切れをまとっていた。だから呪い殺されたのかも。玄関ホールに集まった面々。あ、荒らされた保管室。うんうん。荒らされた出品術。これはそう、保管室っていう話をしたいんだけど、ミーナがつけていた仮面、持っていた鍵、ミーナが持っていた、これ何が仮説になるんだろうね。難しいね。でも荒らされていた保管室で殺されたんだろうと思う。あ、でも待って、みんな、これね、あれなんだよ、ここにさ、マークがあるじゃん。このマークが多分この
左下もしくは右下にあるやつしかくっつかないんだ。あ、これじゃない、保管室の血だまり、これや。いったー、天才でーす、天才でーす。うん、せつは保管室で殺された。そう、一応ね、パズル感もあるんだよ。保管室には血だまりができていた。うんうん、保管室以外の場所で殺されたなら血だまりはそこにできるはずだ。そうだね、出血量が移動してきたならもうちょっと少ないはずだもんね。つまり説は保管室で殺されたということだ。え、これはそうやる、これはせやる、これはせや。え、これ他に何が、あ、あ、来た、次の論理来た。保管室で何が起きた。え、これはさ、荒らされた保管室をちょっと見てみたいよね。来たー、天才でーす。え、犯人は証拠を隠すために保管室を荒らした。え、仮説ね、仮説1じゃないこれ。保管室の錠を壊して入った時、室内は荒れた状態になっていた。どっちが先かだよね。説が殺されたのが先なのか、説が荒らしたのが先なのか。犯人が説を殺害したとき、保管室に何らかの証拠が残ったため、その証拠を隠そうと犯人は保管室を荒らしたに違いない。仮説ね。激しく争った。あ、これ2個目だ。2個目は、あ、保管室の錠を壊して入ったとき、室内は荒れた状態になっていた。犯人が説を襲ったとき、無抵抗だったとは考えられない。つまり保管室の中で犯人と説の争いがあったのだろう。あ、どっちか。あ、もう、どっちだろうね。どっちだろう。これ1個だとしても違うやつが2個出てきたりするんだね。全ての仮説が正しいとは限りません。中には推理を惑わすものもあるでしょう。さまざまな仮説を見比べながら事件の真相を見極めてください。だから、あの、惑わしてくるやつもあるにはミスリードも生まれるんだよ。何が起きた。もうこれ荒らされた出品物できっとなんか仮説生まれそうじゃない。もう違った。何が起きた、何が起きた。何が起きた。左下だもんな。ミイラを食べようとした、なわけないだろう。あ、刀。あ、でもこれ、これちょっとマークがちょっと見えてるんだ。なんか濃いやつだね、濃いやつ。え、これマーク違う、違う。そう、あ、ちょっとやってみよう。あ、来たー。保管室で何が起きた。説は殺害される前に保管室を荒らした。あ、これがこっちなんだ。なるほどね、なるほど。保管室の鍵は説が銀作から受け取っていた。説はその鍵を保管室入り、そう、先に説が荒らした説ということです。説だけにね。その際犯人に襲われたのではないんだ。どっちが先かなんだよな。むずいね、これむずいね、わからんね。いっぱい仮説を立ててみたものの、あ、また生まれ、え、めっちゃ生まれるじゃん、論理の道、すごいな。せつは何を企んでいた。なぜ銀作はせつに鍵を渡した。え、せつはあれだよね、そのままだよね。あ、だから呪い殺されたのかもが急に来たりするかな。あ、来なかったわ。やろうと思ってたのは、あ、荒らされた出品物かな。そうだね、荒らしたかったわけだから。説は売買会を中止させよう。え、中止ではないよね。なんかお金を手に入れようとしてたよね。説の死体を発見したとき、出品物を荒らされた状態だった。あ、そう、だから、そう、説は殺害される前に出品物を意図的に壊して、売買会を中止させようとしたのかもしれん。だからこれやっぱ荒らしたのは、あれだよ、説じゃなくて犯人だよ。犯人が、隠そうとしたんだよ。だって説はちょっと傷つけて、
あ、せつは出品物を盗み出そうとしてた。これもちゃう。せつの死体を発見した時、出品物を荒らされた状態だった。え、せつは出品物を盗もうとしてたのかもしれない。これもちゃう。そのことに気づかれないように保管室を荒らした。まあ、でも、時軸を、でも時軸をさ、きっと取りたかったのはせつじゃなくて、自分のものだもんね。そうだよ。時軸を自分のものにしたい人だったら、持ってくる必要がないから、せつは、盗みでもなく、お金儲けをしたかったんだよね。お金儲け、お金儲け、お金儲けのやつが欲しい。お金儲けっぽいのはどれだ？違う、ないな。お金儲け。あ、ね、お金儲け。お金儲け、左上に。あるやつ。これか、だから呪い殺されたのかもでいける？お、いけないんだよな。さっきやったね、これ。え、時軸がなくなって、これかな？おー、余っちゃった！あれ？せつは時軸でフローに並んで、え、でもこれ持ってくる必要ないよね。自分のじゃん？せつは自身の出品物である時軸が惜しくなり、おお、食べた？自ら食べて不老になろうと考えたのかもしれない。思い直しちゃったの？せつは時軸を隠そうとしていた。うん、え、惜しく、これも惜しくなりだ。亡くなったように見せかけてどこかに隠そうとしたのだろう。むずじゃあチョロ吉、じゃあチョロサクにさ、チョロサクに話してたのは嘘だったってこと？一個もないもんね、チョロサクに話してたやつ。ねえ。なぜ銀札は、銀作は説に鍵を渡した？チョロかったからです。チョロかったからです。どこだ？あ、平手打ちをされたから。チョロ作！銀作には刹に歯向かう度胸。あれ？かわいそう！こんな大きく口で出さないであげて！平手打ちを受けていた。少なからず銀作と刹は特別な関係のようにも見えたが、それ以上に銀作は刹が怖くて お金室の鍵を渡したな。まあ、でも平手打ちで怖いっていう風にはなってなさそうだけど、歯向かえないんだろうな、みたいのはわかるよね。これかな？あ、違った。ん？違った！誰にも知られるなって言ったんじゃないのか。なんで渡した？あ、特別な関係なんだと思いますな、これ。これや、これ。これがね、鍵があるということは。銀作は説を愛していた。え、どっちもあるな、これは。銀作と説は特別な関係だった。それを裏付けるように、銀作は説に保管室の鍵を渡した。説を愛しているからこそ鍵を渡すことを断れなかったのであろう。くーく、どっちもあるね。でもなんか愛してる方なんじゃないかな。バカっぽいもんな、チョロ作。ね。お、これ以上増えないので。ちょ、これ、せつのどこで殺害されたも探してみた方がいいかな。これ多分さ、保管室では絶対なんだけど、血がついてたみたいなやつがあったよね。あ、地下の廊下に点々と続く血で、これで、地下の廊下の奥なんじゃないかっていう説がきっとあるんだよ。あ、そうだそうだ。はい、頭いい？はい、ズナー？はい、ズナー？でもこれではない。点々と続いていた。そこの血をさ、拭き取るのはむずいて。あ、説だけにね。犯人は廊下、地下の廊下の奥で説を殺害して立ち去った。立ち去った？その際に説を襲った時の凶器から血が垂れたのだろう。ねえ、立ち去ったんだとしたら、
つまり説は地下の廊下の奥に殺されたということは、死体運んでないやんけ。死体運べないやんけ。これはちゃうということでね。わかりやすいミスリード。じゃあこれに行くよ。てかこれさ、やった後にこんだけあるんやということでしょ。ミイラの正体は、これはちょっとあれだな、きっとメルヘンのやつがあるんだろう。ミイラは生きる屍みたいなやつがあったよね、確か。人の血を求め夜中にさまよう。あ、違うわ。あ、生ける屍と呼ばれているこれや。あ、上あった。これメルヘンバージョン。ミイラは生きていた。やだやだやだ、生きてない生きてない。これ何だったんだろうね、偽物なんじゃないかな。このおっちゃんが作った、チョロ作が作った。チョロ作の話によれば、このミイラは今も生きているはず。嘘やろそんな。実際に地下では動くミイラが目撃された。いやー怖い。あのミイラが木箱から入っててさまよえないって言ったんだろう。はい、メルヘンメルヘンメルヘン選択肢ね。なんかこれは人間、人間でもさ、ここでさあ、なんか来た。何が来たの？ミイラの目的、待って、ミイラに目的、待って、メルヘンかと思ったら、ここもちゃんとやるんか、ちゃんとやるんか。あ、ミイラを食べると長生きするって、食べられたくなかった。お、当たり当たったよ。え、じゃあ違った、ミイラは不死の仲間を増やそうとしていた。え、それはおかしくない、食べてほしいんだもんね。ミイラの肉を食べると長生きするという噂は昔からある。ミイラは自分と同じ不死の仲間を増やすために、ゾンビやん、自らの肉を食べさせようと徘徊していたのではない。殺しとる殺しとる。だとしたら殺しとるわ。殺しちゃいかんやろ。それはミイラもちょっと間違っちゃったやろ。あ、呪い殺したかったね。あ、仕事。え、違うの？え？違うの？呪い殺したかったんじゃないんか。あ、人の血を求めていただ。なるほど。ミイラは血を求めていた。ずっとメルヘンが続くけど、ありえんのかな？調査によると、ミイラは人の血を求めてさまようことがあるらしい。その噂通り、ミイラは血の匂いを嗅ぎつけ、地下の暗がりをうろついていたのかもしれない。メルヘンメルヘン、そうはならんやろ。いやでもね、仮説は立つと、雇っといた方がいいからね。木箱？お、木箱ははまらん。なんだろう、ミイラの目的？ミイラの目的？これ鍵渡した人を知っちゃったよみたいな。違うな。あ、これやってみるといいのかな。仕事はミイラに出会ったようでもない。木箱に入っていた包帯とボロキレ。違うな。え、わかんないんだけど、え、竜の血？違うな。これ上がつながるはずなんだけどさ。え、これじゃないの？え、難しい。ちょっとじゃあ戻ろう。ミイラの正体は、これさ、多分こっちにもこれがあるから2個あるやつなんだろうね。から仮説なんだろうな、誰だって言うんじゃなくて、ミイラがつけていた仮面をやるのか、まず。ミイラがつけていた仮面。そして、その仮面をつけていたのが、あ、待って、これミイラに巻かれていた包帯と仮面でこうやってやるの。あ、なるほどね。なるほど。ミイラは誰かの変装だった。そういう風に考えるってことか、仮説ね。なるほど。ミイラは仮面をつけ、その前身に包帯も巻かれていた。え、だからさ、これさ、一緒に見つけた、領事だっけ？
顔と体が隠れるような様相ならミイラになりすますことは簡単だ。目撃した動くミイラは誰かが変装した姿に違いない。一緒に目撃したあの男はさ、ちゃうよね、ちゃうよね。でもさ、あれがさ、説の可能性もあるのがな。今めっちゃ生まれた、めっちゃ生まれたわ。ロニの道、何者かがミイラに変装していた。あ、これさ、人当てはめていくんじゃない？全部、例えばキヌなのではないか。おー、キヌがミイラに変装していた。そう、あの容疑者3人の中だとキヌっぽいんだよね。動くミイラを地下で目撃して慌てて現…あ、でもそっか、キヌそんな速さで戻れんわ。え、じゃあやっぱ説だわ。あれあれ説や、説。あの時キヌは急いでミイラの変装をほどき、すごくない？秘密の通路を通り真っ先に団地に戻ったのかもしれん。秘密の通路というふわっとした情報、あれは説だね。だ、全員無理だもんね。ミイラに変装していた人物はキヌだったのではないか。早着替え、これはあの早着替えライブとかもびっくりな仮説。おお、あ、出てきた。え、やば、真相が見えたが出てきた。これを考えたな、あのもう自信あるよって人は解決編行っていいよってことなんだ。これまでに作り出した仮説で事件の真相を暴くことができるかもしれません。犯人は誰か、トリックを、答えが分かったら解決編にお進みくださいから。これあれなんだよ、今言ってしまうと何も作ってないから、あの絶対にミイラが説なんだけど、説って言えなくなるんよ。そう、まだ無理で、どこだっけ、これだ、これ違う、これやかな。これ説だぞって言いたいね。なぜ早く見に行かなかったんだ、説死ななかったかもしれんじゃん。待って、説がない。とりあえずじゃあチョロ作入れてみるかね。え、おもろい、おもろいね。原作がミイラに変装していた。え、動くミイラを地下で目撃して慌てて玄関ホールに戻った時、少し遅れて合流した銀作には変装を解く時間があったはず。でも上から現れたよ。え、ミイラに変装していた人物はチョロ作に違いない。もう言い切っとるやん、言い切っとんな。太さが違った気がするよな、チョロ作は。これ、あ、ミナミいた、ミナミ。はめられんね、一緒にいたわ。どうやってんだわ、一緒に見たんだわ。え、動くミイラを目撃した時のマサノリは本当は、本当にマサノリだったのだろうか。そんなこと、え、マサノリによく似た共犯者だった可能性も否定はできない。もうそれはもうね、怪人百名相の世界なんよ。もうこれ対象だからね、分からなくもない。その共犯者は説を探しに出て本物のマサノリと入れ替わった。マサノリがミイラに変装することは不可能ではない。不可能だよ。不可能なんだよ。怪人二巡名相ついてきてくれ。あ、これ下なんだ、下。もしかして、あれ、あの、除水除水って言いたいのか。誰だ、え、ないんだけど、下に行けるやつ。え、ないんだけど、これ、これなんだ、これ。見えた、何も見えてない。あ、木箱の中に入っていたミイラ、落ち棒の。あ、セツどこ行った。そうだよ、セツ入れないとじゃん。え、セツ
まった面々なので、これで説じゃない、説なのでは。玄関ホールにいた面々はミイラに変装できない。ちょっと早すぎるもんね、ということか。なるほどね。動くミイラを地下で目撃して慌てて玄関ホールに戻った時、みんながすぐに集まってきた。そうだね、確かに変装をほどいて戻ってくるほどの時間はなかったはずだ。玄関ホールにいた面々にはミイラの変装はできない。だから説であるということだ。やっとやっとこれが解けたね。変装するために使われたものは、木箱に入っていた包帯と棒切れを使ったね。あとミイラの包帯を解かなくても変装は可能。うん。ミイラが入っていた木箱には包帯とボロ切れが詰められていた。あ、そっか。ミイラ以外のね。ミイラについてるもの以外を取れたんだ。でもなんでそんなことしたの、説。何者かはあの ボロ切れを使ってミイラに変装したのだろう。わざわざミイラの包帯を解かなくても変装は可能だ。え、なんでそんなことしたんだ、説。なんかあの動き回ろうとしてたのかな。のチョロ作を、チョロ作をも騙していて、誰かと共犯してて、まあ、そしたら南っぽいけど、南と共犯してて、でなんか動き回るミイラを見せて、それでこの売買会を失敗させようとしてたんじゃない。ねえ、あのだからそれをどうしたんだろうって見に来た南がこうちょうど来たんじゃないとかいう、今関係ないやつが出てくるけど、ミーナが持っていた血まみれの刀、おー来たー。刀は、あ、竜の血が入っていた小瓶。そう、あの血は節の血ではなくて竜の血なんよ多分。血まみれの刀はミイラを恐ろしく見せる偽装。ほんほんほん。ほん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 。ほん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 。刀を染めていた赤い液体はおそらく竜の血だろう。もう使ったってことだね。あれで節は死んでないってことは、ミイラに変装した何者かは偽装工作をしたのだ。まるで今誰かを殺してきたかのように。なるほどね。ありそう。あともう一個なんだ？あ、時軸、時軸。おお、あったあったあった。時軸は変装に使われていない。時軸なくなったなぁはあったけど。ミイラの変装に時軸は必要なさそうだ。だから時軸は誰かが取ってたんだよね。なのに再び保管室に入った時、時軸はなくなっていた。時軸はなくなっていた理由は別にあるはずだ。だからこれが真犯人の目的ってことだよね。多分。ね。よし。何者かがミイラに変装した目的は、え、これはなんか失敗させたいみたいなやつになるんだろうな。あ、ミイラに驚く面々を見せるんじゃない。待ってさ、これさ、ひらめきやつがさすごい溜まってるから使ってみっか。9。お、あ、やっぱりね、こんなにはっきりわかるんや。あ、待って、もう一個も見えるんじゃない。あ、二つともわかる。ひらめき使うと二つともわかるで、全部わかんのかな。この今映してるやつのね、ヒントっていうか、もう答えが。よし、じゃあこれやってみよう。ひらめきわかりやすいね。だからこれ、あの、ほんと苦手だよっていう人も頑張ってね、仮説立てていけばひらめき使えるということ。何者かミイラが生きてると思わせようとしたね、何者かが変装だったなら、変装してその姿を見せるには何かの目的があったはず。え、ミイラが生きていると思わせようとしたのではないか。そう、それはセツがやりたかったこと、誰かとやりたかったことだよね、多分ね。え、何者かは8時3人がミイラだと思わせようとした。
地下で目撃された動くミイラが何者かの変装だったなら、変装してその姿を見せたのには何かの目的があったはず。セツを殺害したのはミイラだと思わせようとしたのではないか。でもこれはさ、セツだから違うよね。うん。ね。あともう一個は？ミイラの面々。ミイラに驚く面々。何者かはミイラを使ってミイラを驚かせようとした。これだと思うなぁ。ミイラのお披露目をしたとき、その場にいた誰もが驚きを隠せなかった。それを見た何者かがいたずらの感覚でミイラに変装したのだろう。いたずら？いたずら？いたずらはちょっとしっくりこないけど、でもさ、説だったら分かんない。説が何をしたかったのかがちょっと今分かんなくなってきたけど、なんかミイラが動くことによってミイラの価値は高まるよね。なんか私たちの出品物が高くなるようにしましょうみたいなこと言ってたから。犯人が犯行のために使ったものとは？木箱の中に入っていたミイラ。でもこれ入らなそうだな。あ、入った！入るんか。木箱のために入っていたミイラを、あ、呪い殺されたと思わせようとした。おー、天才！天才でーす！犯人は説をミイラの呪いで呪、あ、違う、そういう風にね、見せかけようとしたと言いたいんですけど、これでは。出品物の一つ、ミイラ。思ったのと違うやつが出てきた。まさのりも恐れていたが、ミイラの呪いが本当にあるなら。でもさ、これまさのりが言ったんだよね。まさのりがそういう風にしたかったんじゃない？犯人は刹にミイラを触らせ、その呪いが降りかかるようにした。降りかかるようにした。すごい、メルヘン。つまり刹を呪い殺した。メルヘン、メルヘン来ちゃう。急にメルヘン来ちゃう。使ったものは、ある？あー、来た。犯人は説を木箱に閉じ込めて、なわけないやろ。なわけない、血で取ったわ。木箱じゃ窒息せんわ。そのミイラを入れていた木箱は人が入るほど大きなものだ。犯人は説を木箱の中に押し込み窒息させたのよ。多分2日ぐらいかかるんじゃない？ 1 日ぐらいかな、わからんけど。なるほど、その手が、なんかすごい純粋な女子くんおる。使ったものは、ん？時軸の箱とか使える？おー、使えた。使えたけど、違うけど、時軸の小箱で殴り殺した！すげえな、あの小箱。何キロあるんや。よう片手で持ったな、説。すごい！時軸を入れていた小箱は手に取って殴るには十分な大きさ。まあ、大きさはね、大きさは、うおー、他にもやる方あったやろ。犯人はその箱でセットを殴り殺したのだろう。結構ギャグ要素多くておもろいね。ね、ちょっとツッコミ入れながらも楽しめる感じがする。ちょっと待って、本物見つかってなくない？本物は見つかってない。ちょっと待って、本物どれや？あ、刀があった。刀、でも刀外にあったんだよな。犯人は説を、平将門の刀で切り殺した。これも嘘なんだろうな、正則が犯人だとしたら。うおー、痛い。説の首元にあった切り傷。犯人は将門の刀で説を切り殺したに違いない。どうなんだろう、あの血は竜の血でつけたっぽい感じもするからな。そして、あ、竜の血。おー、はまた。でもこれさ、竜の血を飲ませた。嘘や。これ刀だ、じゃあ。刀だ。竜の血、まさかのシャーシ！強そう。あ、
犯人は竜の血が本物かを確かめるために死んじゃ豚の血飲んでも死なんやろ。刹にそれを飲ませたのだろう。死なんやろ。もう切り傷だったもんね。あれ、出品物の一つ竜の血、犯人は本物の血痕に見せかけるため地下の廊下に点々と竜の血を垂らしたのだろう。これは犯人じゃなくて刹がやったんだと思うんだよな多分ね。仮説めっちゃいっぱい生まれたわ。ミイラ、待って、ミイラの目的考えた方がいいかな。これミイラの目的、ミイラには目的ないんだわ。フローの果実を守り続けている。おーいえ、これだ。ミイラはフローの果実を取り戻そうとした。あれ、シジマ家のミイラなん。守り続けている家があったし、うちミイラがその家の一族だったなら時軸を守るため節を殺して奪い返したとも考え、うちその家、うちなんや、シジマなんや。どうした吉野。よし、これやってないね。鍵を管理していた銀チョロ作のハンコ、いやこれはね、ミイラが持っていた鍵、全部使ったんじゃないこれ。で、誰にも知られるな。チョロザクは渡してますよと。チョロザクが犯人ならば、ミイラに鍵を持たせる。持たせない。そうか、チョロザクは刹に内緒で鍵を渡し、必ず返せと言っていた。一方、地下の廊下の奥で発見されたミイラは、保管室の鍵を持って、そうだね。回収されていった方がいいよね。どうせでもさ、でもそしたらさ、ミイラに盗まれたって言った方がいいから持たせといた方がいいんじゃない。必ず鍵を回収したはずだ。いや、回収しない方がよ、回収しない方がチョロ作が怪しくない。あ、そう、そっち、まあ、チョロ作の犯行じゃないと思ってるけどね、これは。チョロ作は刹に保管室の鍵を内緒で渡していた。そして地下の廊下の奥にあったミイラは保管室の鍵を持っていた。回収してたらさ、俺の仕業ですって言ってるみたいなもんなんだもんね。なんか奪われたんだとか言うためにここに残してたよね。調査は刹に渡した鍵が犯人の手に渡ったのだって、もうそれも説明すれば。そうだね。よし、いや、容疑は自分以外へと向くと考え、鍵を現場にあえて残したんだろう。なんかあたかもチョロ作が殺したみたいな話になってるけど、これちょっと全部できちゃったんじゃないのね。全部埋まったんじゃないの。真相が見えた。論理の道はなんだっけ、解き明かされた。ただ多分これひょわ、これだけ仮説を揃えれば絶対この辺りで推理を整理しても、この事件、君が最も気になったのはどこだ。これは犯行現場、犯行に使用されたもの、ミイラ、その他。いや、ミイラじゃない。だからさ、その匂わせもあったんじゃないの。なんかミイラのこと気になるって2回も言おうとしてたもんね。ミイラが説であるということが一番の鍵だから、ミイラ。そうか、それに関わる謎の中で気になるのは、お、ミイラの正体は何者かがミイラに変装していた。何者か、これが出てないと、ここの、選択肢も少なくなるんよ、多分。ミイラの正体はだね。多分ね。では、その謎からどんな仮説が導き出せる？ミヘイラは誰か、これあれだ！作ったピースなんだ！これさ、全然違うとこに進んでても、どんどん進んでいくってことでしょ？すごいね！何パターンもある。
え、すごくない？何パターンあんのこれ。やばくない？数百パターンないこれ。わからんけど。ミイラは誰かの変装だった。なるほど。ミイラが今も生きているなんて信じられるわけがない。地下の廊下の奥で遭遇した動くミイラはおそらく何者かによる変装だろう。ミイラに変装した目的は何にせよ、ミイラは何者かの変装だったという点が事件の核であることは間違い、そういう方やん。いい推理だ。さて、考えを整理しておきたいことは他にもあるかな？え。いや、完了します。OK です。OK です。推理はまとまったか？まあ、犯人誰かはまだ。ええ。確実ではないけど。これまでに導き出した仮説の中に、答えは必ずある。わざとメルヘン進んでみたいな。それはぜひね、自分でやってみてください。多分、バッドエンドになるんじゃないかな。バッドエンド、わかんない。エンドがあるのかわかんないけど。おー、かっこいい！恥ずかしい感じになるんだと思うよ。ミイラは動いていたのです。みたいな感じになるんじゃない？あの、皆さん。ああ。もちろん、売買会は中止だ。あ。警察が来たら、この後事情を聞かれるだろうが。それが終わったら帰りなさい。いえ、少しお話をさせてください。表情も見とこう。ん？セツさんを殺害した犯人について。うわ、南怪しい！おそらく、この中に犯人が。なんだって。一つ一つ整理してお話しさせてください。まず、ちょっと待って、素人が探偵気取り？いい加減な憶測で犯人呼ばわりされたら迷惑です。これ怪しいポイント上がるやつ。私たちの中に犯人がいるんだな。あ、調査くん、もし間違っていたら冗談ではすまんぞ。調査君、施設のことを思ってなかった。それでも話すというならいいだろう。知りたいもんね、調査君は。聞こうじゃないか。あー、なんか調査君切ないな。ありがとうございます。調査君好きだったんやろ。まず、私たちが見たミイラについてです。個人売買会が始まる正午の少し前、私とこちらの助水さんと、それから正則さん、私たちは保管室へと行きました。そして血まみれの刀を持ったミイラを目撃したんです。いえ、その時は気が動転してそう思ったのですが、今冷静になって思い返してみると、あれはきっと、お、来た！おお、これだ！作ったピースってことだ！小夜が作った！生きていた！誰かの変装だった！変装ゲスト！あれはきっと、誰かの変装だったんです。これ生きていた選ぶとどうなるのか見てみたかったな。そりゃそうだ。そうか。犯人はセスさんを殺害した後、ミイラに変装して我々の目の前に現れた。そういうことにしたいんだろう、お前。ミイラを目撃した時に談話室になかった人が犯人ってことね。あの時談話室にいたのはキヌさんお一人、お二人と自分はミイラの目撃者。ということは、おいおい、何よバカなこと。だってあなただけよ、ミイラに変装して彼らの前に現れることができたのは。犯人はこの人なんですか？そうしたいんじゃないの。銀作さんは、お、事件を解決するためには作成した仮説以外の根拠を選んで提示する場合も。なるほどね。犯人ではありません。銀作さんは犯人ではありません。ミイラに変装したのも銀作さんではありませんでした。なぜそう言えるの？ミイラに変装できた人は彼以外にはいないのよ。いるやろ。銀作さんが犯人でない理由、それは、あ、これなんだ。銀作が犯人ならば
ムイラに鍵を持たせない。調作にはセツに歯向かう度胸はない。調作はセツを愛していた。これやな。え、これ、この人奥さんだよね。え、あの女の人奥さんだよね。言っていいんか？銀作さんが犯人でない理由。それは、銀作さんとセツさんが恋仲にあったからです。失礼ながら、私は二人が親密に話しているのを聞かせていただきました。とてもじゃないけど、銀作さんがセツさんを殺すなんて考えられません。琴宮絹香関係ないわ。よかった。よかったよかった。好きが高じて憎しみに変わるってことがあるのよ。この人ただの客や。セツのことは心から愛していた。意見はよく食い違ったがね。人の心はわからないものです。みんなあさっての方向を見始めた。銀作さんがセツさんのことをどんなに愛していたかなんか我々には分かったことではないし、まあそうね、それを理由に銀作さんが犯人ではないという理屈も通らないと思いますよ。まあそうね。そうですね。あれ考え直します。あれ違うの？あれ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 違うの？あれあれあれ違うの？合ってると合ってると合ってると思います。あれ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 見えたと思ったんだけど、あーあれおかしいな、おかしいな、あれ、あ、恥ずか、なんか恥ずかしい感じ。ちょっとあれまとめ押さえてやりますか。はいはいはい、すいませんでした。あれ、ずの、あれあれ、だから今なんかおちらきパートみたいな感じでみんなあさっての方向見てきたの。さて、これこの辺りで推理を整理した。ちょっとあれですか、飛ばせたりしますか。これ、あれ君が最も気になったのはどこだ。ここやり直す。ああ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 か。推理はまとまったか？オッケー。ええ、まとまってるはずです。これまでに導き出した仮説の中に答えは必ずある。あれ？違うもん。コナン君だもん。これは。じゃあ、モーリー超えるじゃない。犯人ではありません。来た、ここからできるんだ。よそ、ミイラに変装したのも銀作さんではありませんでした。なぜそう言えるの？あそこのせいで、ミイラに変装できた人は彼以外にはいないのよ。整理でもっとなんか考えられたもん。銀作さんが犯人でない理由、それは、じゃあでもこれだよね。調査が犯人ならばミイラに鍵を持たせない。え？いや、ちゃうやろ。え？持たせるやろ。え？これしかないけど、やってみるか。でも全部作ったもんね。銀作さんが犯人でない理由、それはミイラが鍵を持っていたからです。セツさんの遺体を発見した後、廊下の奥でミイラが見つかりました。その手には鍵が握られていたんです。どういうことです？いいですか。銀作さんにとってセツさんに鍵を貸したということは誰にも知られたくない秘密でした。そうだけど、銀作さんが犯人ならミイラに鍵を持たせるわけがありません。いや、持たせた方が必ず回収したはずです。いや、その方が怪しまれてしまわないかい？鍵の保管者である銀作さんが真っ先に疑われてしまいますから。なるほど、もう確かにそうね。もう一個勘弁してくれ。ミイラは銀作さんではなかった、では誰だったのか。たった一人だけミイラに変装できた人がいるんです。それはセツヒヌマサノリ。これやー、セツやー。ナイスナイス。たった一人ミイラに変装できた人、その人物は
ここにはいません。 いないって意味がわからんのだが。ここにはいないあの人、そう、殺された節さんです。もうここまではあってんねん。バカな、節さんはミイラ騒ぎの前に殺されたんでしょ。いやもうこいつすぐ噛みつくじゃん。大事なのそこです。節さんは一体いつ殺されたのか。ミイラ騒ぎの後に殺された。これな、節さんはミイラ騒ぎのあった正午より後に殺害されたんです。待ってください、さっき犯行時刻はミイラ騒ぎの前という結論になったでしょう。いえ、その時間は全ての人が自由に行動できたということが確認されただけですよ。焦ってねえ、みなみ。節さんも含めて。じゃあミイラを目撃する前、保管室の鍵はかかっていたのか。ミイラに変装した節さんがかけたんです。うん、おおお、すごいな。節さんはミイラに変装して保管室の外で私たちが来るのを待っていたんです。すごいな。どうしてそんなこと。節さんが保管室を荒らしたのは皆の出品物の価値を下げ、相対的に自分の出品物の価値を上げようとしたのでしょう。ミイラに変装して姿を現したのは呪いの信憑性を高め、落札価格を釣り上げるためだったのでしょう。いわくつきの品物、人は惹かれるものです。やっぱ本当ありそうだったんだ。マサノリさんの刀、ジョスイさんの竜の血、皆さんの出品物でセツさんはあの生ける屍を演じた。そしてミイラの変装を解いて何食わぬ顔で私たちと合流するつもりだった。でも殺されてしまった。ミイラの正体はセツさん。セツさんは正午までは生きていましたから、犯行時刻は正午過ぎ。そう考えると犯人はおのずと一人に絞られます。そう、節さんを殺害した犯人は。うわー、来ちゃー。待って、正午過ぎがなぜそれなのかわからんけど。ってことでですね、今回の先行プレイはここまでなんですね。いや、でもね、一応予想はしていいというふうに許可をいただいてますので、予想はしますけど、こよーはね、こいつやろ、南雅紀やろね。そうなんです、犯人は分かんないんよ。だって先行プレイではここでさ、犯人分かっちゃったらさ、みんなどうすんねん。これから発売なんよってことでね、5月12日発売、5月12日木曜日に発売されますので。で、あとはなんかその公式番組のね内容とか聞いてると、やっぱ今回さ、あの容疑者3人しかおらんやん。待って、ここにあいつ入るか、ジョスイ、あ、いないわ。そう、ジョスイ入らないから3人しかおらんやん。あのね、だんだんなんかあの台本の内容がどんどん増えていったということなので、やっぱ一章はなんかチュートリアルの延長じゃないけど、まあ、ちゃんとね作品としてはあるけど、あれよ、なんかまずは簡単な推理みたいな感じだと思うんだよね。で、2章以降はおそらくなんですが、どんどん容疑者が増えていったりとか、登場人物が増えたりとかしていくんじゃないかなというふうにね思っております。いや、多分南ですね。だって一番噛みついてきてたし、いや、正午が何なのか知らんが、え、待って、これさ、各種情報、おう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 、こうやって見返せるんや。あ、違うわ、あ、仮説ね。あ、これも見返せたりとか、戻る。待って、これ再生できんの？ここ再生はない。正午が何なのかは分からんのだけど、
あ、え、こんなんも見えるんか。へー、へー、これ各種情報を押すとこういうのも見れたらしいよ。うんうんうん。え、あとさ、声を気づいちゃったんだけど、あの南正則さ、医者なんよ、医学者、医学者。謎、あ、これね、さっきね見えたんだけど、医学者ってなってて、あ、なんかこういうのもあるんだ。へー、平野正門は誰なのかとかもわかるんや。医学者だからさ、その時軸をさ盗みたかったっていうのも結構合点がいかないね。軍医だから、医学者だから、そうから、多分ね、まさのりだと思うな。このおばさんはね、骨董品の人だからね、あんまり関係ないからね、時軸にね。血の使い方とかもな、確かに。だってさ、そそのかしたんだよ、きっと、説を。説をそそのかしてないか。説は説で動かしたんか。あ、だから、別に、あれか。あ、ちょうどいいって思ったんかな。ちょうどいいじゃんってなったんか。え、時軸を盗むために、やっぱ来たんだよね。あの、二人がいたとこにも。だから、そうか、南と、なんか、説が共犯なんじゃないかみたいな風に思ってたけど、共犯で騙して説を殺したんじゃないかって思ったけど、違うな、多分。説は説で、ちゃんと、その、チョロサクルのために動いてて、それで、その、まさのりはまさのりで、時軸を盗みたくて、あの刀も、嘘っぴで、誰かを殺す、何かあった時に殺すために持ってきた刀かもしれんしね。ね。だな。あそこはみなみがなぜ来たのかにも合点がいく。あんただって何をしてに来たんだよって感じだったもんね、さっきの。なるほどな。ということで、本当にこれが、合っているのかどうかは、ぜひ皆さん5月12日に発売のね、春雪亭レトロ地下で確認してみてください。この後声はこっそり見ますこっそり見ようと思います。まだね、あと2章以降もね、また違う時代に移って、で現代に出てきた人たちがまた違う役をやったりするらしいので、そう、1章はね、残念ながら、あの、なんだっけ、カズナガ、ん、カズナガお兄ちゃん、カズナガだっけ、そう、林がね出てこなかったんで、そう、2章以降をね楽しみたいと思いまーすみんな5月12日発売の春雪亭レトロ地下、ぜひお楽しみにください。ということで、先行プレイご覧くださりありがとうございました。概要欄にいろいろね、あの、情報も載っておりますので、気になった女子くん、気になった方はぜひそこから、チェックしてみてください。それではお疲れ。